漫画ワールド成功。始まりの高まりをこのまま聞いて、私なりのやり方発信、愛なき世界は無理無理好き放題、世界共通のハッピーハッピーストーリー。 Hello. Hello. Bonjour. Bonjour. Pour la première question, comment vous présenteriez-vous spontanément à notre public? Comme une chanteuse, comme une présentatrice, comme une comédienne? Entertainer. Entertainer. あとでもある意味広い意味でアーティストですね。タレントもそのお芝居だったり歌っていうのは、私がやってることは全部アーティスティックなことなので、アーティ、まあ、エンターテイナーでありアーティストであり。Oh my god! はい、あのシーズン2が始まるということで、あのナビゲーションを探していた時に、私 の, あの、パーフェクトリアコンプリートのあのPV をたまたまノーライフの方が見てくださって、それがきっかけで声をかけていただきました。Alors, comme Japan Emotion, c'est une émission pour présenter le Japon, je voulais savoir quel endroit elle conseillerait à quelqu'un qui va pour la première fois au Japon. ぜひ秋葉原へ。はい、あの、なんていうんだろう、街が日本なんですけど、秋葉原だけやっぱちょっとこう、なんていうんだろうな、こう変わってるというか、本当に日本 の, そのアニメーションの文化の中心な、なので、このこうなんだろうな、アニメが特に好きな方、アニメ漫画が好きな方は秋葉原に来たら絶対ワクワクすると思います。私は名探偵コナンが好きです。名探偵コナン、あとはまだ読み始めたばっかなんですけど、ワンピースを最近読み始めて、はい、あのいっぱいワンピース、あの今54巻50何巻まで多分出てるんですけど、今全部買ってしまおうか迷ってます、真剣に。はい、幼少期に初めて体験したアートはピアノですね。お母さんがピアノの先生なので、それをきっかけになり始めました。あの仕事では、あの仕事で初めて経験したアートだったら、ピアノを使った弾き語りですね、弾きながら歌うってことをやりました。自分のワンマンライブ、ワンイベントですね、ライブは9月に初めてやるんですけど、自分のイベントの時に、あのこの前はですね、自分で作詞した、初めて作詞したんですけど、この前それを弾き語りして、皆さんにありがとうのメッセージを伝えました。Quels sont les artistes qui vous influencent en point de vue musical? Quels sont les artistes que vous écoutez pour le plaisir, mais ceux dont vous aimez le genre et qui vous donnent envie d'avancer dans votre genre?でも初めて私、あの、まあ、歌ももちろんなんですけど、ダンスを始めたきっかけがマイケル・ジャクソンの「ビート・イット」の PV を見たからなんです。だからマイケル・ジャクソンはすごい大好きです。Quelle est la première chose, l'anecdote, qui l'a marqué en arrivant en France, où vraiment elle s'est dit: ah oui, là je suis dans un pays complètement différent? ロストバゲージか、そうだな、タクシーでホテルまで向かったんですけど、その時にあの全部見える建物がこう映画に出てくるような、本当にすごい一個一個がすごい可愛い建物で、もう興奮して鼻血が出そうなぐらい楽しかった。それが一番印象です。Oh my god! Comment vous sentez-vous après votre concert? Si ça va juste se finir. はい、あのフランスで番組 の, そのナビゲーションやってるっていうのは、まあ、自分では分かっているんですけど、やっぱこう日本では放送されないものなので、全然こう全く実感が湧かなかったんですね。で今日、まあ、サインコンサートもあったし、まあ、サイン会もあって、握手会も本当に人が来ないんじゃないかって、もし一人とかだったらどうしようって思ったんですけど、みんななっちゃんなっちゃんって呼んでくれて、もう涙が出るほど嬉しかった。Elle avait très très peur avant.もちろん
僕すごい緊張しちゃって、なんだろう、昨日も胸がざわついたまま寝たんですね。だからいつもこう割と私寝坊しいなんですけど、すぐ目が覚めちゃって、もう朝から気合い入れるためにシャワーをもうガッツリ浴びて挑みました。Est-ce que vous trouvez qu'il y a une différence entre vos fans en France, ce que vous avez vu en concert ce soir, et les fans au Japon? なんだろう。でもそうだな、割とでも似てます、似てるけど、何が違うんだろう、どうだろうな。でも明るいですね、フランスのファンの方はとにかく明るくて、普通にさっきもジャパンエキスポのないですけど、こう急にこう、なんていうの、道端でというか、なーちゃんなーちゃんでコールしてきたりとか、パッションですよね、すごい、うんって思います、フランスの方。はい、ボンジュール、なっちゃんです。今日はずっと夢にまで見ていたフランスに、来ることができてとても嬉しかったです。そして皆さんの声援も本当に嬉しく思います。またぜひフランスに来たいので呼んでください、よろしくお願いします。ありがとうございました。メルシー。Vous voulez vraiment venir en France, par les États-Unis, par l'Angleterre, par l'Italie. Pourquoi la France? Qu'est-ce qui fait qu'elle aime ce pays-là? 本当に申し訳ないんですけど、申し訳なくないや、私マカロンが大好きで、フランスの食べ物が大好きなんですよ。私その街並みも大好きだし、美術館も大好きなんですね。なんでこう好きなものがフランスには、私の好きなものがいっぱい詰まってるから、だからフランスです。今後の展開、そうだ、8月に8月4日なんですけど、日本で初めてのアソナスコファーストアルバムを発売します。あと9月にはこれもずっと夢だったんですけど、ファーストのワンマンライブをやることが決まってます。La dernière question, je vous ai toujours un petit peu compliqué, donc c'est si vous pouviez envoyer un message, écrire une lettre qui remonterait le temps et que vous recevriez quand vous avez 10 ans, 10e anniversaire, qu'est-ce que vous écririez à vous-même, petite fille, quand vous aviez 10 ans? 10 歳か。そうですね。もっともっとアーティスティックなものに触れててほしいですね。例えば演劇もそうだし、音楽もそうだし、あとダンスも。もっともっとやってればきっといいことあるよっていうことを書きたいと思います。あとあれだ、語学、フランス語ももちろん英語だったり、もっといっぱいいろんな言葉が喋れたら世界が広がるよっていうことを。ありがとうございました。